こんにちは、ゆうです。ご視聴ありがとうございます。今日のテーマは最も可能性のある未来で見ていきたいと思います。4月でね、結構いろいろとこう新しくなっていきますみたいなのを散々言ってて、で、どんな状況の方であっても多分まあ周りがね、新しいこと始めてたりとか、もう自分自身がそうだったりとか、いろんなパターンで、だいぶちょっと安定してきてるんじゃないかなと思いましたので、まあそのここから、最も可能性のある未来ってね、どんな風になっていくのかなっていうのを、見ていきたいと思っております。選択カードはこちらから ABC の3択で、はい、用意してます。概要欄のタイムスタンプに載せてありますので、そちらから、飛んでください。はい、で全部見ていただいて、お好きなメッセージだけ受け取っていただいても大丈夫でございます。はい、そうですね、私自身もね、本当にやっとこさちょっと重い腰を上げたっていうような感じに、ね、なってきておりますので、まあここからね、動いたらやっぱりこう未来がこうその道筋にね、綺麗になっていきますので、まあそんな感じでね、どうなるのかなっていうので見ていきたいと思います。はい、で今日ね、なんでかわかんないけど犬ちゃんがね、ずっと私のここ尻尾だけちょっと私の膝から離れないので、犬ちゃんと一緒にリーディングしていきたいと思います。はい、だいぶね、暖かくなったり、まあ涼しくなったりとか、こう、季節の変わり目でね、不安定なとこがあったりとかで、結構体調崩しやすかったりとか、メンタル面的にも不安定になったりとか、いろいろあるかなと思うんですけれども、だんだんね、固まっていってて、まあ、5月6月は結構バンとね、上がれる方多いんじゃないかなと思います。はい、そう、私がね、多分そういうタイプなので、これを見てくださってる方はきっと同じようなね、性質の方だと思うので、皆様も、4、5、6はね、盛り上がっていかれる方も、多数いらっしゃるんじゃないかなと、はい、思います。はい、早速ね、見ていきたいと思います。はい、ではね、お選びください。はい、それでは A を選びの方見ていきたいと思います。こちらのカードですね、トランセンデンス、はい、これは1番のカードなのでね、なんか多分すごいパワーあると思うんですよね。超越、はい、超越ですね。すごいパワーですよね。はい、超越カードでございます。最も可能性のある未来でね、超越っていうのが出てるので、今日のテーマがね、かなり覚醒されるんじゃないかな。なんかこう潜在パワーをポンって出していけるような感じ。で、こちらのね、カードムーンストーンなんですけどもね、ムーンストーン多分これかな。多分ムーンストーンはね、ちょっとスピリチュアル的なね、パワー、が結構あると思うので、でクラウンチャクラもあるので、なんかね、その頭脳的にっていうのかな、こう、そう、本当に頭の上でポンってね、電球がポンってひらめくみたいな感じで、すごくはっきりハッとするっていうのかな、なんかこうすっきり、あ、これだみたいな風になっていくというか、なんかまあ普通に生きてるだけでも常々モヤモヤするじゃないですか。これでいいのかなとか、この方向でいいのかな、これ合ってるのかなとかって思ったりすると思うんですけれども、これからは A さんちょっとね、こうもうこれだみたいな感じになっていくんじゃないかな。すごいこう、超越していくんですよね。はい、だからちょっとすごいことになる可能性がありそうですね。はい、で現状ね、見ていきたいと思います。そんな A さんの現状は、はい、もうこちらからね、パワー全開でございますね。トラストユニバースが出てるので、その、宇宙の流れというか、運命の流れといいますか、この世界でのそのなんか真実っていうんですかね、真理を、理解されてて、だからその大変なことがあってもこれはこう必要なことで、そういう風にこう乗り越えていけばよくてとかっていう風に、なんかうまいことね、こう、いろんな精神面的な部分は、すっきりとされている感じがね、あるんですよね。だけれどもやっぱりこう人間として生きているので、人間として生きてきた
今までの自分のそのやり方とかっていうのにちょっとそのまだバランスがね、取れていないというか、その調合できてない、調和できてないっていうのかな、分裂しちゃってるんですよね、顕在意識と潜在意識みたいな感じで分かっちゃいるんだけれども、こっちのそのなんだろう、常識とかモラルとかのね、その一生懸命頑張らないと頑張らないとみたいなことばかりでね生きてこられてたと思うので、なんかそっちの方がちょっと強くなってて、なかなかこう身軽にはなれなかったりとか、なんかいやこれはやめようって思ってるんだけど、なかなかそう簡単にいかないというか、なんかちょっとなんだろう、一生懸命その潜在的な方に向かっていこうとしてる、その頑張れば頑張るほどその顕在意識の方が、エゴっていうのかなっていう方がこう自分にすごくこうなんかこう投げかけてくるというか、本当にそれするの？するの？していいと思ってるの？みたいな感じ、だから今までだったらそういうことをすると良くないから、したいっていうのは分かってるんだけど、すると良くないからとりあえずこっちをやっておこうねみたいな、うまく生きていくためにね、っていうので一生懸命エゴとね、共存してそういう風にこう守って生きてきたんだけれども、今それをこう解除して、その全開、自分を全開でやっていこうかなってなってくると、そのなんだろう、こう約束したのになんで急にそんな風になったのみたいな感じで、こう自分と自分がちょっとバラバラな状態が今あるのかなと思うので、それがうまく多分ね、その、自分と自分との戦いなので、時が経てば多分全然解決すると思いますし、そのタイミングは来ると思うので今ちょっとその矛盾、自分の中で心の中で矛盾っていうのが生じてる方多いと思うんですけれども、全然それはなるようになっていくかなと、中途半端にせずに客観的に見てみる、自分と自分だから、なんかその声が出なくなっちゃって、なんか分かんなくなる時あると思うんですけれども、客観的にその自分と自分の意見だけど第三者として自分が見てみると、あ、これってこっちの意見の方が今は必要だよねとか、なんかこう仲裁に入るみたいな感じ、でやっていただくといいかもしれないですね。はい。で、元もね可能性のある未来でね、ちょっと見ていきたいと思います。はい今の状態からのね、はい、最も可能性のある未来っていうのは、そう、本当になんか物質的とか現実的とかっていうのが一切なくなっていくというか、どちらかというとその精神世界の方にね、フォーカスされていかれる方たくさんいるんじゃないかなと思います。なんかなるようになるよねみたいな、感覚すごい、なっていくんですね。トラストオールウィルビーウェルの方が本当にもうなるようになる、大丈夫、絶対大丈夫みたいな感じで、そういう風なこう未来になっていかれるんですね。今は結構そのちょっと現実的にも考えたりっていうの出てるんですけれども、それがもう本当になるようになるさみたいなそう、なんかディズニーの、はい、キャラクターのようなぐらいの感じでね、軽いラフなハッピーな感じにねなっていかれるのかなと思います。でこちらのねムーンのカードが、これまたそのスピリチュアルというかその潜在意識の方、の意味なんですけれども、本当のね自分になっていくっていうカードでもありますね。なんだろう、純粋無垢な自分、ピュアな自分、生まれた時のそのままの自分に戻っていくっていうのかな。なんかその常識とかモラルとかをたくさんこう備えて、エゴが出来上がって、本当に思っていることがある自分と、この現実世界で生き抜くための自分とっていう2つがね、生まれたと思うんですけれども、その2つがこうなんだろう、仲良くしてこう手を組んでタッグを組んで、生き抜くためには君が必要だけど、そのエゴっていうのがね必要だけれども、これから、楽しく生きていくためには本当の自分にならなくちゃいけないねみたいな感じで、なんかこう協力関係になって、本当の自分になっていかれるのかなっていう感じがしますね。だから
今までだったらそういう仕事とかそういう活動とかって意味ないでしょうとか、なんかこう現実的にやっても仕方ないでしょうみたいな思ってた方とかが全部できるようになっていくというか、やるしかないよねみたいな、やったらなんかどうにかなるよね、うまくいくでしょうみたいな感じで、結構そのなんか難しいこと考えないようになっていかれるんじゃないかな。だからその頭がすっきりするっていうの出てたので、その不安とか恐れとかがある、そのモヤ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 する、ことがあるから、なかなか進めなかったりとか、やっても仕方ないんじゃないかなとかって思うからやめてたりとかあるんだけれども、それが、ものすごく、できるみたいなすっきりしてるのでね、何でも可能性大みたいな。はい、で次にアドバイス見ていきたいと思います。はい、アドバイス、なんかね、そう、自信なくさないでほしいっていう感じかな。なんかそのすごい評価に値するぐらいのことをしてきたでしょっていう感じなんですよね。だからそのなんだろう、授賞式にそのなんだろう、あの名前が上がってて、A さん来てくださいね、受賞される可能性があるかもしれないのでみたいな感じなのに、いやされるわけないじゃんみたいな、声かかってんのにあのされるわけないじゃんって自分が思って賞を取りに行かないみたいなそう、やっぱその場にいないと賞ってもらえないかったりとかあるじゃないですか。欠席されてるので、辞退ということですねみたいな風に、なんかこう結構わざと自分でそういう風にこう自信のなさから持っていっちゃうようなこと結構ありませんかね。なんかあと一歩でその成功がつかめるとか評価が得れるとかっていうところがちょっとその恐れてて怖いから、なんだろう、そのいやいらないよみたいな、もらえるわけないしみたいな、いらないじゃないね、そうもらえるわけないじゃんみたいな、でもらえたら確かに嬉しいんだけど、本当にその場に行ってもらえなかったらショック受けちゃうから、なったら自分からもうそのもらえないだろうからみたいな、そのなんかこう自己暗示じゃないですけど、ちょっとこう引いてしまうみたいな、そんなところ客観的にというかね、そのなんかしなくていいから、自分と自分のその戦いをもっと客観視したらいいんじゃないかなっていうこと。なんだろう、もしそれが自分がね応援してる人とか尊敬してる、まあ、大切な人がね、もしそういう状況だったら同じように、いやそんな評価に値されないだろうから自分は、そういうのに参加しないでここ遠くから見とくよみたいな、感じで大切な人が言ってたりとかしたら、何言ってんのよ、あなた全然価値あるし素晴らしいんだから取りに行けよみたいな風に多分言う方だと思うんですよね、A さんは。そうでも自分はなんかそういう風にしちゃうみたいな、もし違う人だったらそうやって言うんだったら、自分に対してももっとその客観的にというかね、な感じの、感じで背中を押した方がいいんじゃないかなって。そう、そう最後まで、やりきって見てはいかがみたいな、だから自分でこう勝手に決めちゃうんじゃなくて、わざと曇らせてしまうことをね結構しちゃいがちな部分があると思うので、これからはその本当にすっきりしていくっていうのもあると思うので、それに伴ってね、そういうのもこうやっていけるかなとは思うんですけれども、本当に自信ないっていうのはやめていただいて、自信がないんだったら自信を持てるように蓄えてくださいみたいな感じかな。蓄えるに、蓄えてそれに値するぐらいに自分が持っていくとか、蓄えるっていうか、自分がいけるようになれるようにその背中を押していく、君はすごいんだから、ここまでこんなに頑張ったんだから行きなよみたいなね、大切な人がそうだったらそうしてあげるように、自分自身にもそういう風にしてあげてくださいという感じですね。はい、で結果見ていきます。はい、デトクシーとストレングスの逆位置ですね。やっぱ自分にすごく厳しいのかな。これはあれなんですけど、毒親育ちの方とか
いらっしゃるのかな、うん、だからその自分には価値がないんだみたいな風にちょっとその、洗脳されてる、うん、あのハンターハンターのキルアみたいな感じですね。お前は暗殺者なんだから友達ができるわけないんだみたいな風にあの洗脳されてて、で友達ができたのに俺はそうなんだみたいな感じでねなってしまうみたいな、もうあの友達がいるって分かってるし友達だって思ってるし思われてるって分かってんのにもうの脳がねそういう風にこう勝手になっちゃうみたいなそうなんかそういう感じで、多分ねあの A さんも何かそういう毒気がね、うん、回ってるんですよ体の中に、あの血に流れてるそうだからそのそれを解毒解読しましょうっていうのが出てて、まあ、していけるっていうことだと思うんです、結果なので大丈夫だと思うんですけれども、うん、今あのそういうことなんですよということ、はい、そうだからそれを解読していくために、うん、本当にそのもっともっと自分をねあの、いい方向に持っていってあげて、うん、なんだろうあの毒に侵されてるから今自分はこういう状態なんだっていう風に認識していただければ、自分が悪い、自分はダメだ、自分はそんなあの価値のない人間だってあの納得するんじゃなくて、あこうやって思うっていうことはこれは毒されているからであって、これをあの解毒する解毒しに行かなくちゃなっていう風にこう持っていっていただければいいのかなっていう感じがね、はい、します。うん、で、こちらねストレングスのカード逆位置なんですけど、これはねあのリラックスしてくださいっていうカードなんですよ。その自分のその力がブロックされてますっていう感じで、うん犬が急に甘えてきた、はい、皆さんに、はい、尻尾、はい、うん、てな感じで、ブロックされてるので、弱くなってるんですよ。うん、圧倒されてるんですよね。だから、その圧倒されてるっていうのを、本当にその瞑想するとか、まあ音声に入ってゆっくりするとか、現実的にたくさん考えるとかそういうのじゃなくって、もっともっとこう自分に優しくリラックスして、うん、自分に心地いいことをね、たくさんね、取り入れていってくださいねっていうことをね、はい、言われてるのかなと感じます。うん。もうね、自信がね、多分その、始まりの部分でその毒を盛られた時にね、うん、自信っていうのは全部そこの方にね、うん、行ってしまったわけなんですよ。なんだろう、自信を持つメーターが毒に侵されてて、何をしてもどんだけ頑張っても何も満たされないみたいなねことになってるので、うん、だからまあそれを回復していって行く旅に出るっていうのかな、回復しに行く行動を今後行っていかれるのかなっていう感じですね。うん、だからまあ自分本来の自分に戻るとかっていうのもありますし、うん、っとそのエネルギーチャージをしていくっていう感じですよね。そういうことですね。はい、みたいな感じになっていかれると思うので、A さんはもっとね、なんかその今十分っていう感じではあると思うんですけど、その幼少期からずっとその持ってる、自分が嫌だなって思ってる価値観とか、なんかそういうものがどんどんこう消えていくようになるのかなと、はい、思います。だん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 、うん、なので、はい、ぜひ、素敵なこれからを過ごしてほしいなと思います。楽しんでくださいね、ぜひうん、誰も多分毒に侵されたまま生きたいとは思わないじゃないですか。できることならこの毒を全部ね、抜いてしまいたいよねみたいなRPG とかでもね、戦って毒に侵されたらやっぱ戦い終わった後毒消し使うじゃないですか。ゲームしない人はあれですけれども、みたいな感じでね、うん、できることならやっぱりね、うん、そういう風にしたいねっていうことだと思うので、はい。で、このご覧になった方、よかったらムーンストーンをね、手に入れていただくと、多分ね、そのヒーリング的に効果あるかなと思うので、よかったらムーンストーンをね、はい、身につけていただくなどして、はい、
頑張っていただけたらと思います。はい、 A さんのリーディングは以上でございます。途中ワンちゃんの参加もありましたけれども、ぜひ癒されていただければ幸いでございます。よろしければチャンネル登録や高評価で応援していただけると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。バイバーイ。はい、それでは B をお選びの方見ていきたいと思います。最も可能性のある未来でね、見ていきたいと思います。こちらが選択カードですね。リジェネレーション。はい、再生という意味なんですよね。まあ再生、ね、リジェネレーションよく聞きますよね。新たにって感じの、はい、意味のカードなんですけれども、うん。そうですね、ブラックトルマリン、ブルート。はい、再生、まあ、新たな、エネルギーがね、4月ってすごいこう今のね、うん、パワー的に言うとそういう感じで、新たにとかね、うん、まあ再生に近いエネルギーがね動いてますので、 B さんは何かその自分的には新たにというよりかはまた改めてみたいな感じに、うん、過ごされているのかなという感じがしますね。で、これからもっともっとそういう風にこう再生活動が始まるんじゃないかなと、はい、復活というか、うん、もう一度みたいなね感じなのかな。はい、まあ、やり直すじゃないんですけれども、なんかそのできなかったことを今チャンスでやってくるみたいな感じなのかな。はい、現状でね見ていきたいと思います。はい、 B さんの今は、うん、今ねすごく B さんはいい感じですね。自然な感じ、自然体、悪いことは特にないで、というのはなんかこうどっかつまずいたとしても、ポジティブに捉えられてるっていうのかな。結構そのいろいろあるけどポジティブに持っていけてるというか、はい、自然体な感じ、そしてポジティブな感じ、うん、なんかすごいラフな感じなんですよね今、うん、なんかすごくいい状態っていうのかな、うん、調子いいなっていう感じ、はい、感じますね。うん、本当になんかもう適当にっていうか、その適当って言葉あれなんですけれども、本当に適切にその通りにこう進んでいくというか、適当に、ことが運んでいくというか、うん、本当にええ感じですっていう感じが現状で、はい、来ております。はい、で、最も可能性のある未来でね、はい、見ていきたいと思います。はい、あら、未来もねめっちゃいいですね。そのまま調子いい感じで行かれると、本当にステップアップするんですよね。うん、で、なんだろう、次のステージに向かっていくというのかな。だからその今の B さんが認識しりえないような、ちょっと人足先、人山先今は見えないけれども、これを超えれば全然想像もしてなかったような未来がポンってね、うん、出てくるというか、なんかそのぐらい一段階上がる感じがねするんですよね。うん、ね、すごくその自分自身と向き合えているので、なんだろう、真の平和というか真理、うん、この世界の真理を、理解することができるぐらい、なんか本当にこう穏やかに落ち着いていかれる感じ、なんか悟りに近い境地にちょっと到達しそうな感じはするんですよね。うん、すっごい穏やかな、穏やかみたいな。なんかね、どっちかっていうと、なんか瞑想しまくるっていう表現はあれだな、なんか瞑想ですごくこう無を手に入れれるぐらいの、ところにね行きそうな感じですね。うん、なんかその喧騒とかから、離れる感じがすごいするんですね。うん、なんか田舎に引っ越すとかもあるのかな。本当になんかその都会のごちゃごちゃしたその人と人とがこうもう常にすれ違うとかっていう感覚じゃなくて、なんか本当に宇宙に自分し宇宙に
なんだろう、宇宙空間に自分一人みたいな感覚になる感じがするんですよね。なんかすごくそのなんだろう、修行僧みたいな、うん、ヒマラヤ山脈で、ずっと瞑想してる僧侶みたいなぐらいの感覚になるんじゃないかなと、はい、思いますね。ちょっと極端に言うてますけれども、なんか本当にその B さんにとっての、真実、真理を手に入れていく感じがしますね、うん、それについてすごく向き合うというか、直感とかその感覚的な部分、インスピレーションはすごいこう刺激されるんじゃないかなと思いますね、うん、なんかその現実世界の話とか、なんかそういうこうごちゃごちゃしたとか、そういうのがもう全くなくなっていく感じがします。あ、そう、神秘的って感じ幻想的、神秘的って感じですね。はい、だから山奥の川とか、あのそんな感じそう、山奥にある湖みたいな、はい、感じになります。はい、すごい象徴的なんですけど、そんな感じになっていかれるんですね、はい、B さんのその精神的な部分が、はい、で、アドバイスですね、どうしとくと、まあ、より良くなるのかというのでね、見ていきたいと思います。はい、うん、社員が出てるので、本当にね、あの B さんの好きなようにっていうのかな、そのもう B さんらしくいましょうっていうのかな、なんかあの何かの影に隠れるとか、なんだろう、そのちょっと小さく自分を見積もるとか、そういうのはもう本当に一切やめていただいて、なんだろう、そのちょっとね、守りが強い部分があるのかなっていう感じもするんですよね。多分その神秘的な方なので、そういう現実世界から、多分現実世界とそういう精神的な自分との間にすごいこう大きな壁があったりとか、なんかこんな感じですね。これが B さんって感じで、あの常々ね、このぐらい分厚い何かをその自分の周りに壁をね作っていらっしゃるっていうのかな、なんかこうちょっとこうね、攻撃的な感じにも見えますよね。うん、なんかそのなんだろうな、ちょっとね、自分を守りすぎてるというか、なんだろう、その派手な格好をして、あんまり私に話しかけないでねみたいな、あの感覚に結構しちゃったりとかあるのかな、うん、なんかそういうのじゃなくって、本来の、B さんのしたい格好をするとか、本当にあなたのしたいように、うん、していただくことがとても一番の、あのいいことっていうのかな、うん、そうだから、人に見られることとか、を優先するんじゃなくって、あのなんだろう、本来の自分になって、でそれがなんか否定的なね、視線を感じる、浴びることになることになったとしても、それはもしかすると逆にめちゃくちゃみんながこうなんだろう、あの人すごいっていう風になる可能性のね、視線かもしれないから、うん、なんだろう、カメレオンみたいになるんじゃなくって、本当に私はここにいますみたいなぐらいの感じで視線をこうもっと浴びてもいいんじゃないかなっていう感じはしますね。なんかね、そのちゃんと本当の自分のスタイルになれば、B さんが欲しい視線がやってくるっていうのかな、なんかちょっとこう難しいんですけれども、なんか孤独とか言いながら、その人からの視線っていうのはちょっとなんかあれなんですけれども、なんて言ったらいいのかな、フォーマルな格好をしたら、やっぱフォーマルって結構この地球上にたくさんあるからフォーマルって言われるじゃないですか、うん、で、ちょっと異端だけれども特殊なね格好をすると、うわ、あの人なんか特殊だなって思われるんだけれども、でもその特殊な格好をしていれば、同じ仲間たちがあなたのことを見つけやすくなるというか、あなたのことを探してた、あなたのことを見たかったのみたいな人たちとこう出会うことができるっていうのかな、うん、だからそのなんだろう、本当の人間関係を生まれさせることができるっていうのかな、うん、多分今の状態ってすごいこう自分をフラットにする
タイミングでね今いらっしゃると思うんですよね。でフラットにできたら、じゃあここフラットにしたから次このフロア上がってまた次のフロアをフラットにしていこうみたいな、でだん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 綺麗にこう建築していく感じで、高いビルにビルになっていって、で、あ、このぐらいの高さがあったらもう十分だなって思ったところで、その待ってたりすると、そのかっ自分らしさ、自分らしく いる状態でそこで待ってたりすると、あそこに自分と同じ人がいるっていう感じで、そういう仲間がこうやってきやすくなるっていうのかな。うん、だからその結婚したいとか、まあ、友達が欲しいですとか、なんかそのなんだろう、本音で語り合えるような、分かり合えるような価値観の一緒の、人がこう出会いたいですっていう方がいらっしゃったら、そういう風にまずは自分のベース、基礎作りをして、でちょっと待っといて、でそこでもっともっと本当は自分はどうしたいのかっていうのをこうきっちり練り上げて、綺麗に作り上げて、でそうやって待ってると、そういう風にこうやってきてくれるっていうのかな。なんか無理にこうドタバタするタイプの方ではないと思うので、壁作っちゃうだけなのでね、うん、そうなので、そういう風に待ってると、勝手に寄ってきてくれるとか、そのなんだろう、ステージの上で待ってるからみんな来るんだぞみたいな感じのね、うん、素敵な、感じになっていけるのかなと思うので、まあ、そういう風に意識していただいて、行動をとっていただくといいのかなという感じですね。本当になんか復活みたいな、うん、一時期ブレイクした人が本当の姿になって戻ってくるみたいなそう、なんかユーコリンみたいな感じですね。はい、このキャラで行くと絶対ブレイクするから、ちょっと一旦それで行ってやったんだけれども、全然自分じゃないし、やってても楽しくないし、おかしいっていうので、すごい壁ができちゃって、守りに入っちゃって、でおかしいなって思ったから、その自分でちゃんとその、さら地にしたというか、うん、綺麗に整えて、うん、でだいぶ整ったから、じゃあ次は、自分のスタイルでやるぞみたいな、もう一度取り戻すぞみたいな自分の信頼を取り戻すぞじゃないんですけど、なんかそんな感じに近いですかね。はい、みたいな感じで、はい、頑張って、そうだから復活祭ですよね。うん、再生というか復活祭なのかな、なんかそういうことなんですね。面白いですね。はい、で結果見ていきたいと思います。はい、うん、結果はね、本当にこれからめっちゃ良くなるっていう感じがね、すごいし、まあ、このね、運命の輪が出てるので、本当に自分で運命を切り開いていけるし、ね、自分の掴みたかった人生を掴んでいけるっていうので出てるので、うん、その本当にしっかりと基礎作りをねしていただくと、崩れることなく、ね、隙があるとやっぱりその隙にこうね、水が入ったりとかするとやっぱりこう腐食していくじゃないですか、建設物だって。だからしっかりと基礎作る、もう本当にそれだけで何十年何百年も もうなんだろう、心配することなくね、うん、進んでいけるというか、うん、いろいろこうなんだろう、そこで生活していけるというかそう、そんな自分の、自分で生きていけるっていうので出てるので、本当にね、なりたい自分で、本当にこの今の自然体の自分のままで、たくさん手に入れることがねできるようになっていかれると思うので、はい、うん、頑張っていただきたいですね。はい、で、まあ常々ね、自分と自分でしっかりと話すこと、うん、なんだろうな、紙に書くとか、そのね、まあ、携帯とかのメモとかでもいいんですけれども、自分が思ってることをね、しっかりとその思うだけじゃなくて、一回アウトプットして、で、もう一度認識し直すみたいなことをしていただいた方が、いいよっていう部分もあるので、なんかその、記録取りながら、その瞑想するとか、そういうちょっとそのスピリチュアルワークをしていただくとかっていう風にした方がいいかもしれないですね。うん。そう、多分、過去の影響がね、多分かなり強くある方だと思うんで、すぐ持っていかれやすい方だと思うので、うん、常々ね、会議開いた方がいいかなと思いますね本当に会議、
しすぎだろうっていうぐらいね、働いてたりとかするとあるんですけれども、実際にやっぱりそのぐらい会議はね本当はした方がいいんですよね、うん、みんな会議の仕方が下手くそだから何の意味があるねみたいな感じになるんですけれども、本当にちゃんとたくさんディベートじゃないですけれども、話し合うっていうのはね大事だなと思うので、自分自身とたくさん、会議を、重ねていただければ、めちゃくちゃいいのかなと思います。はい、そう、本当に何だろう、自分の基礎をすごい綺麗にして、で何だろう、悟りを開くみたいなね感じに、までたどり着けるっていうのが出てるんですけど、そうなった時にまたこの世界で生きてる自分をちょっと見失うみたいなぐらいのところまでポーンってね宇宙側に飛んでいっちゃう節もあるかなと思うので、その面も考慮して紙に書くとか、ちゃんと現実的な、部分も残しつつの、そう、もう向こうに行って帰ってこれないみたいな風になるんじゃなくて、うまいことね、はい、そう、ちゃんと会議していただいて、はい、バランスをね保ってうまいことやっていただければいいかなと、はい、思います。はい、以上がね B さんのリーディングでございます。いかがだったでしょうか。よろしければチャンネル登録や高評価で応援していただけると幸いでございます。それではまたお会いしましょう。バイバイ。はい、それでは C を選びの方見ていきたいと思います。今日のテーマは最も可能性のある未来で見ていきたいと思います。こちらの選択カードですね、インチュイッション、はい、でございます。インチュイッションは直感のカードですね。アクアマリンでございます。はい、今私ねアクアマリンにハマってるんですけれども、ね、3月の三畳石ですね。はい、海の石ですね。そう、ウォーターエレメント、はい、これからね海の季節になってきますのでね、Cさん海好きな方いるんじゃないのかな、多いんじゃないのかな、はい海とかね水辺とかね、はい、好きな方いるんじゃないかな。直感で出てるので、すごくその、スピリチュアルといえばスピリチュアルなんですけど、その直感をすごい大切にされている方、はい、これからもどんどん直感に従って、はい、生きていかれる方という感じでね、はい、現状を見ていきたいと思います。 C さんの現状ですね。はい、このねプラクティスグラティチュードってすごい素敵なカードなんですよね。感謝することを練習するっていうね直訳になるんですけれども、感謝たくさんできるようになってきてるっていうか、もうもっと感謝しようっていうか、感謝を求めに行ってるのかな。だからごめんなさいとか、なんかお願いしますとかっていうのが多い人生よりかは、やっぱありがとうっていう回数が多い人生の方がやっぱ素敵じゃないですか。たくさんの人にこういろいろとしてもらえるとか、ね、いろいろそういう素敵なことが起こるから、ありがとうありがとうありがとうみたいな風にね、そうやってこう回数が増えていくと思うので、とてもね今本当に素敵な状態なんじゃないかなと思います。全ての出来事を感謝いたしますみたいなね、今までだったらあんまりちょっとその分かんなかったけれども、そういう風にこうなっていかれてるっていうのかな、すごいこう感謝感激みたいな現状ですね。はい、で、本当にその人生っていろいろとこう試練とか、いろいろね、この苦痛をね味わわされることあるじゃないですか。でもそれも全てその自分にとって大切な経験であって、訓練というかね、みたいな感覚で、挑むことができて、だからすごくその精神的にしっかりとこう、なんだろう、強い状態に慣れてて、本当にこのいろんなこう、たくさんの出来事が自分のその糧になります、ありがとうございますみたいな、たくさんこれから頑張らないといけないし、これを乗り越えることでもっと頑張る材料が増えるしみたいな、なんかすごいこうすごい方ですね C さんは。はい、だからめちゃくちゃいろんなことを成し遂げていらっしゃるんじゃないかなと思います。はい、本当に自分では全然まだまだ認められないって感じだと思うんですけど、もっともっともっとやるぞみたいなね、すごい情熱を感じます。そんな C さんの最も可能性のある未来見ていきますね。
おや、Cさんはもしかして BTS ですか？昨日のね、その BTS リーディングで出たカードとね、結構似ているので、そういう同じようなね、価値観の方、たくさんいらっしゃるかなと思うので、なんだろう、その影響を受けてね、そういう方なのかもしれないんですけれども、本当にそのなんだろう、社会、世の中に制圧されて生きるということをやめるっていうのが出てるんですよね。そう。だからまあその、自分だけのミッション、試練を、超えて乗り越えていけば、その乗り越えるまでが怖いんですけれど、乗り越えていけば、あ、自分のやるべきことってこれなんだなっていう風にどんどん進んでいけるんですよね。で、どんどん進んでいらっしゃる状態がね、今あるので、Cさんは、本当にその今までこうした方がいいよとか、そういう場合はこういう風に進むといいんだよってね、そのなんだろう、マニュアルとか、その世の中的な、制圧っていうんですかね。そのはみ出し物が出ないようにしっかりこうギュッギュッとね、なんかこう詰める感じで、こうしようね、ああしようねみたいな感じだったものが全部自分には必要のないものなんだなっていうのをもうしっかりパツンってね、認識することができて、それをその捨てる旅に出るというか処分していくみたいな感じになるのかな。手放していく。ね、自分が損をしない生き方をしていけるようになるっていうのかな。だからまあ普通にその、世の中に出たらやっぱ上下関係とか、パワハラとかモラハラとか結構いっぱいあるじゃないですか。その、会社で働いたりとか、いろんなとこにこう所属したりとかってすると、でも、なんていうのかな、それが当たり前だからそれに順々にねなっていくんじゃなくって、本当に自分が良きと思う行動を起こしていくみたいなね。もしそういう制圧を受けたとしても、あなたがそうやって言ったとしても、私はこれが正しいと思うのでこういう風に進んでいきますみたいな感じの本当に強い方にねなられていく感じで、ね、その自分の人生に対しても、流れに流していくっていうのかな。だから自分のやるべきことをトントントンってやっていくと、なんだろう、ヘンゼルとグレーデルのね、こうお菓子ちょんちょんちょんって置いてて、こっちの方向に進んでいくといいみたいな感じのね、状態になっていくのかな。なんかこう、いや、これについていっては、危険だからそうじゃなくって、こう、反対方向に行くぞとか、なんか川の流れっていうんですかね、なんかそっちにそのまま行ったら絶対にその滝につながるからこのままじゃいかんとか、その逆方向にね、泳いでいくとか、なんかそういうことをするんじゃなくって、ただこの導きは自分にとって必要な導きだから今この目の前に現れてるんだから、それに従いましょうみたいな。で、その先で自分がこれは損するなとか違うなって思ったら、その時に手放すみたいな。なんかすごいこう、エネルギー的にガーってね、ギャーってなるんじゃなくって、余裕を持った、行動、活動をしていけるような感じがね、しますね。そう。なんか自分で全て判断できるみたいな感じで。はい、やっていかれるんじゃないかなと、いけれるんじゃないかなと思います。ね、もっとね、良くなるためのアドバイス見ていきたいと思います。はい。ステップ into your power が出てますね。はい。本当になんかその自分が本来持ってるそのパワー、内側から溢れ出てくるパワーをもっとね、踊るように軽やかに扱っていただくといいのかなと思いますね。なんか我慢するとか、その場の空気に合わせるとか、そういうの多分全然向いてなくて、空気読めないって思われてもいいから、それが私だからみたいな感じで、もっと純粋無垢にどんどんあなたのパワーをね、出していいんだよっていう感じかな。なんかそのお茶目さんになっていいっていうのかなお茶目さん、そう、なんか本当にそう素敵な方なので、なんか
フリをするんじゃなくってそのままの C さんのパワーで攻めた方が結構ね、あの空気読むよりもええ感じの空気になるっていう感じかな感じですね。はい。で、その今の状態は多分ちょっとその気を使うとかあの遠慮するとか空気をやっぱ読んでるっていうのをすごい感じるので、あのそうすることによって自分の本来出せるパワーを出せない状態に自分でしてる、っていうのをね言われてて、でまあそれがやっぱりその幼少期に得た、そのなんだろう影響とか、これねあの母親の悩みカードもあるのでなんかねそのお母さんとかにあんたそんなあかんろみたいな言われてたりとかするとなんかもうあのあこれはダメなことだみたいな風に認識しちゃってたりとかね結構あったりするのでね、何気ないことでもはいそう他のお母さんから得た影響、まあ、あの幼少期にその、母なる存在にね、言われたことそのまあ指導者というかね教えてくれる存在というか、っていう存在にそのから受けた影響っていうのに、ね、結構でかかったりするので、あのなかなかその自分らしくいたらあのその言葉を思い出してあんたそんなんじゃあかんとかね、あのそういうのがこうぐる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 出てしまうと思うんですけれども、それはあの自分の情熱をブロックさせる、ことであって、なんだろうその、母なる存在が煩わしかったからちょっと静かにしてなさいみたいな、あんたそれうるさいから静かにしてなさいって言っただけのことかもしれないので、今は、誰もあなたを止めるに値するものってないと思うので、そう自分が自分にまたそうやって今ね大人になってると思うので、同じようにするんじゃなくてもう自分で全部やっていけてるんだから、その言葉はもうあの脱ぎ捨てるというか、しっかりとそのなんだろう自分に自信を持つ、自分の情熱をいっぱい使っていく、子供の頃からこの独立するまでの間にたくさんそのそういう経験を積んできて、もう怪我しないぐらいにまでなったんだから次は自分で使っていくみたいな感じで、意識していただければいいかなと思います。はい、そう本当に自由に踊り明かしてくださいという感じですね。結果見ていきますね。はい、C さんの結果は、Unless you are kindest to self とタワーの逆位置ですね。これがねいつもちょっとあのなんて言うんだろう、あの本当にその自分に優しくしてくださいっていうか、そのなんかあんまりこう、なんだろう自分に厳しくしないでっていうのかな、だからその本当にブロックしてるんですよね。何かその潜在的な部分でそういうさっき出た影響的な部分でなかなか本来のその自分を出すっていうのはなかなか難しいと思うんですよね。でもあの今ちょっといい感じのね、状態になってきていらっしゃると思うので、同時進行っていうかね並行してそういう風にあの自分にもっと優しくするとか、自分のその心の奥にある、そういう問題点とかっていうのに優しく、取り組んでいただくといいのかなと思いますね。もし自分が自分の母親だったら同じことを言うのかみたいな、同じことを言うべきなのかみたいな感じかな。そう言われたから自分も言い続けるんじゃなくって、自分は今そのいろんな活動を経て経験を経て、そうだった自分に対してどう思うのかなっていうふうに、もっと優しく、寄り添うというか、なんかこう乗り越えようよみたいな感じかな。はい、そんな感じでね言われてますね。でその大きな、闇というか影っていうんですかね、心の影を抱えている状態だと、やっぱりその影が全面的に出てくるんですね。いろんな行動を起こしたりとか、いろんなことをしてても、常々ね、それがちらつくわけなので、それでいるといつか爆発してしまったりとか、なんだろう、今は良くても、
ずっと揺れ動いてる状態、不安定な状態が続くから、まあ、早めにその自分の中の光というか、パワーをちょっとこう回復してあげるというか、情熱を表に出せるようにしてあげるというか、そういう風に持っていっていただくとね、もっともっといいのかなと思いますね。うん、なんかあれですね、いい感じ、なんだろう、すごいいい感じなのに、心の奥深くにある何か問題点が、こうたまにちらつく、それがちょっと大変、それも、いい状態の裏で、機密に進めていくみたいな、なんかそういう感じですね。はい、なんかこう、スパイみたいな感じでね、現実世界ではすごくパーフェクトに過ごしてるんだけれども、その裏ではいろいろとちょっとその、過去に傷つけられたこととか、過去に起きた自分にとってのトラウマ的問題とかっていうのを、みっちりと、解決していくみたいな、はい、そういうスパイ活動としてね、自分自身のスパイ活動として、取り組んでいただければいいのかなという感じで、はい、感じました。でそんな C さんね、もしよかったらアクアマリンのね、パワーストーンを手に取っていただけると、ちょっとなんかこう回復というか、いい影響をね得られるかなと思うので、私が作ったパワーストーンで、ね、最近アクアマリンたくさん入ってるので、もしよかったら気になる方はね、インスタグラムとかから、はい、確認していただければと思います。はい、以上が C さんのリーディングでございます。ありがとうございます。よろしければチャンネル登録や高評価して応援していただけると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。バイバーイ。